いいんですよ、作りが、うん、戻ってきた、ドウンチンは適応さんが行くんです。あ、すいません、550円ですね。はい、お願いします。そう、へえ、こんな感じなんです。今日です。全然来ちゃったからだけど、結構いろいろとあるんですね。そこのところの吸収とかあるし、やっぱ豪雪地帯ならではなら、ちゃんとこういうなね、ローカル線のところでもバチッとラッセル車はあるんですね。雪かきする列車ですね。うん。すごいなぁ。でかいです。あれ。忘れてた。やらなきゃいけないことがあったじゃないか、私には。あれ。車止めない？車止め。意外と端に降りて、駅員さんがいたから、そのままスーッと来たけど。あら？結構ないないんだな。しかもいねえけど。カメラ。車止めがないのか。あ、戻ってそのまま合流してて。ん？先のところから見えるかな？まずいね。さすがに、ターミナル取らずに行っちゃうのはまずいよね。C から回ったらタミナ取るかな。やらかしたね。お、あれ今日の一番の企画の趣旨忘れてた。ターミナル企画なんだよな。主軸はそっちだもんな。よし。検索だけしといてちょっと中で撮らせてもらったらよかったかな。ちょっとローザっぽい感じもするけど、そこの先にあとかな。あ、こんなところも駐車場あるんだ。駅北駐車場、これはまあかなり細い先なんだけどね。そうだね、はい、せはひさいせっての、よし、あったぞー。なんなら通れんことはない構造なのか怖いけど。一応、さすがにね、さすがにね、そこからね、登って、そこの中に入るとちょっと敷地内っぽい感じがするんでね。よし。こっちから眺めよう。ターミナル。いやー。やったね。いやー、やったね。でもなんか、あの辺りとかも結構古い設備とかも残ってるし、あ、いい景色じゃん。え？いいじゃんね、この感じ。これでハンディカムだね、こんな感じのズームも効きますからね。で、別にここに止めてもいいかな。だから駐車場結構あるわ。だから別にパーク&ライドいいんだよね、これ。駅北駐車場。パーク&ライドで。
特になんか案内が出てないけど。消火栓が、ああ、これね。7体とか古いマークあるかな。どっかもしかしたらありそうだけど、まあ、見つけてたりしましょう。すごいなぁ。で、あの、基地局のあたりに転車台があるのかな？ちょっとあっち側を見てみましょうか。綺麗な街並みになってますもんね。これあたりが赤いのでもそうか。そこの水なんだな。え、多分ね。いや、またちょっと違う理由があるんですよ。単純に融雪剤をいっぱい持っからですよとか、そういうような話だったらまたあれなんですけど。え？これはね、さっきから言ってた方の理由だと思いますよ。あ、すげえ、バスも新しいし。へえ、何都市の、あれ？コミュニティバスなんだ、大きいね。へえ。あ、市営バスになってるわ。結構立派なバスじゃん。でここも商工場になってて、まあ、ここは一般とかタクシーがつけれるのかな。でもそうですね、そこにタクシー業界者がありますもんね。情報ね、これ実は建物、あれ、あ、奥にあるのあれか、昔の駅名表なのかな。これも JR になって、なんか新しく書き換えた感じですもんね。生徒指導員集合所。あれ。資産表あるわ。明治31年中。お、古い。明治31年だよ、全部。あ、めっちゃくちゃ歴史あるじゃん。明治31年は古いよね。あれ、この前のたまるところよりも古いのか。下手すりゃそうか。たまるより古いか。だから、さすがにあそこが日本一って言っとったんだけど、あの、亀崎か。亀崎駅は、日本一ってなってたから、さすがに、そこよりはのはずですけど、いや、すごいな。これは何？そう、場所、運転地。昭和54年だもん、1959年だから、プラス5、44年経ってんの、そりゃ限るな、うん。人間だって45年経ったら下げますからね。ああ、もう人のこと言えない年齢になってきたけど。これが、まだ今のところはね、まだ来てないからな。あ、で、そこから転車台があるんだ。へえ。なんかちょっとね、地図を見たときに転車台がね、史跡みたいな感じになってたんですけど。だから、ここは、だから、この前行ったところだと、どこから、伊勢沖津とかも、転車台とかがどうのこうの給水のやつとかってなっとったけど、ここの方が多少、転車台自体は、もう、機能は、撤去されとるけど、駅の構造は残ってますよね。この一面三線、ん？二面三線の構造になっとるけど、だから橋まで蒸気機関車とかが持ってきたときに、あ、だからさっきのところが端っこがつながってるのはそれだ。そっから持ってってバックさせても機関車をね、
機関車をポンとこっちのすぐにね、あのクレーンで引き上げて持ってくるわけでもいかないんで、だから機関車をこっちでついたら切り離してバックグーッとさして転車台のとこそっちの方までスーッと持ってって、くるっと向きを変えてそこの前に側溝線からつけてっていう、でバックしてつけてくっつけてまた運行していくっていうような、が機関車の時はねやってたんでしょう。その名残でしょうね。もしくはこういうその機関車自体をそうやって持ってこれる引き込み線があってっていう、構造になってないところの場合はもう一台駐留させて着いたら次のやつがピシャッとつけて持ってって、空になったところからバックで持ってきてつけるみたいな構造のところが簡易的なところだと、そういうところもあるだみたいですけど、伊勢沖ってなんか下手すりゃそういうパターンなのかな。うん、で整備してっていうのね、すごいですね。これはこの辺りとか結構歴史あるもんな。あ、ちょうど書いてあるじゃん、こんなとこに書いてあるわ。1979年の時点でまだあったんだ。蒸気機関車の方向を変えるための設備。1900年代初頭から1969年まで、使用されてましたよと。その後、土砂で埋め立てられていましたが、終着駅シンボルとして復元しようという趣旨の木が、あ、2020年にわざわざ掘り出したんだ。へー。なるほどね。あ、そっか。69年頃だとそこまで珍しいもんでもないよっていない感じだから、まだ別に現役で使ってるところもあるしねっていう感じですよね。どんどんディーゼル化が進んでいく時代ですよね、1969年。だからそれこそキハ47とかが出てきてっていう時代のやつがまだ走ってたもんな。ある意味その転車台もね、復元あれですけど、復元してっていうのも素晴らしいですけど、この時代のこの1969年とかの時代のにまさにその転車台を置き換えるのに作られたキハ47系が平然と走ってきて平然と乗れるってすごいね。300円でこの経験ができるのはすごいね。そっちは給水塔の後なのかな。だからそう転車してね、それの時に蒸気機関車はね、蒸気を出す石炭を燃やすのに、あの、石炭を燃やして水を蒸気に変えるか、水を沸騰させて蒸気にして、それで勢いで動力、その蒸気のやつをタービンに回して動力にしてっていう、構造なんです。まあ火力発電所と構造は一緒なんですけどね、だから当然水も給水しないといけないね。給水車があるぐらいですかね。だから給水と、あっちのはね、あった給水塔があったりしますけど。へえ、いやー。俺さっき右に曲がったけど、そういうことだよね。こうなってるってことは左側にあるってことだよな。ああ、完全に私標識の見方をまずね、車高から学び直さないといけないな。よし、まあ自分見れたぞ。よし、オッケー。じゃあ取れ高十分よ。よし、どこやった、次どこやった。じゃあこのまま続きも撮っていきましょう。よし。